皆様、まもなく1号線に電車が大阪梅田方面から4両は座席指定車両です。ご乗車の際、足元にご注意ください。ご乗車はしばらくお待ちください。車内停留を行います。ご乗車はしばらくお待ちください。ご乗車ありがとうございました。岡山町駅と岡山町駅終点です。傘などお忘れ物なすみませんようご注意ください。ただいまから車内停留を行います。ご乗車はしばらくホームでお待ちください。ホームでお待ちください。お待たせいたしました。ドアが開きます。ご注意ください。特急大阪梅田駅ですの車内しばらくお待ちください。車内線ご協力ありがとうございました。準特急大阪梅田行きです。次は烏丸です。This train is the City Limited Express. Osaka Umeda. The next stop is Karasuma, station number HK85. カツラまで行ったらなんとかだから車内ございますと取れます。扉が閉まります。ご注意ください。次は大宮です。The next stop is 大宮 Station number Please exit from the left side. お忘れ物はなさいませんが続いておいてください。まもなく発車です。
次は山陰です。南電京浜線はお乗り換えください。山陰の次は桂に停まります。すみません。そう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 。